3番線に北総線各駅停車印旛日本飯田行きが8両編成で到着します。黄色い線の内側にお下がりください。電車の上行きの列車は当駅を出発します。4番線を電車で通過します。4番線側ご注意ください。電車が通過をいたします。